持ち味のパスサッカーが好調のサンフレッチェ広島。前線の李忠成や佐藤久人が絡む攻撃は高い連携を見せています。一方、王座奪還を目指す鹿島アントラーズ、ここまでは苦しい戦いです。狙いの守備ができずリーグで未だに1勝、今日の試合で浮上のきっかけをつかみたいところです。 J1 サンフレッチェ広島対鹿島アントラーズのゲームをお伝えします。広島のホーム、広島ビッグアーチ。台風は温帯低気圧に変わりましたが、雨風ともまだ強い状態です。放送の解説は福西崇史さん、アナウンサーはリポート鳥海、実況は横井です。では広島の状況から見ていきます。今シーズンの広島は前節リア森脇を出場停止で欠き、初黒星を喫しましたが、負けはその一試合のみ。前節終了時点で6位です。力のあるガンバ大阪から4点、横浜 F マリノスからは3点を取って自信を深めています。広島のスターティングメンバーです。ゴールキーパーは日本代表の西川、ディフェンスは右に日本代表の森脇、中盤は怪我の山岸に代わって左サイドにベテランの服部、そして好調を支える前線には佐藤を頂点に出場停止明けの李と新外国籍選手の無尻が入っています。その中で特に李と佐藤の連携が高まっています。うまくフェリペ・ガブリエリア大迫がそのスペースに入ってきますよね、はい、そういったところをうまく突こうとは鹿島はしていると思うんですよね。アントラーズはオリベイラ監督が率いています。さあ、ここは李に入って無尻、前線の連携があってミドルシュートを狙ってきた森崎浩二、決まりました。前半の9分、左足森崎浩二先制点。距離がありましたが狙ってきました。いや、これは思い切りが出たところでしょうね、さあ、そして恒例のパフォーマンス。あ、これは相撲ですね。森崎浩二と森脇が少しこう投げ合うような形になりました。さあ、リアここは一旦受けて無尻、ここもいいパス交換があってかなり距離ありましたね。いや、これ素晴らしいシュートですね。抑えの効いた、そしてコースを狙った素晴らしいシュートですね。そして前半うまく崩して、そして前も空きましたし、はい、そこを思い切りがよく、この勢いが広島にあるなというような得点ですよね、さあ、今日の試合は広島が先制しました。1対0。これで広島の代表経験もあります。スピードありますからね、縦に縦に行く直線的なドリブル。佐藤が引くところ、小笠原、無尻、中島。さあ、ディフェンスはどうか。鹿島ここは2人がかり、裏を取る、抜けた、ミキッチ、クロスボール入ってきた、リのところ、リはシュート、外れた、ポストの右。うーん、落ち着いてましたけどね、ちょっと狙いすぎましたかね。トラップをして時間はありましたね、はい、素晴らしいトラップでしたし、コースは見えてたと思うんですけどね、はい、まあ、まずこのミキッチの突破が素晴らしかったですね、2人が行きましたが鹿島、はい、そしてこうしっかりトラップして、少し引っかかってしまいましたかね。ですね、やはり人数的には2人いたわけですから、はい、小笠原選手がプレッシャーいった、その後のアレックス選手の対応っていうのはね、もう少しこう考え方があったんじゃないかと思いますけどね、さあ、今度は左サイド、ここにアレックス、ミケチカ対応、中に入れてきた、後ろから上がってくる野沢、クリアしたボール、大迫、クロスを単純に入れてきた、ヒング決まりました。ヘディングシュートは追いつきました。鹿島前半の18分、厚みありましたね。やはりこう一度ペナルティーナに入ってクリアは広島がしたんですけれども、その後拾ってからしっかり5点の取れるところにいたと。そしてここで、ね、フェリペ・ガブリエル選手がこう競りに行ったことでね、はい、横竹選手が釣られてしまいましたよね。興梠の得点、興梠のヘディング、今シーズンこの J リーグでは1点目ということになります。興梠、さあ、追いついた鹿島、今日は先制は前半9分の広島、森崎浩二のミドルシュート、その後左サイドからで青木上がって、左サイドはアレックス引っ張る形で外へ、中に入ってくるアレックス、いいね、チャンスになる鹿島、クロスボール入ってきた、後ろからシュートだ、外、
外れました。いい形でサイドを崩してフェリペ・ガブリエルの右足、やっとうまくこう攻撃が、ね、実ったといいますか、はい、そのサイドバックと、まあ、ボランチの位置をここでこの前のプレーですよね、ここでおびき出しておいて、はい、アレックスが中に入る状況を作ったと、そうなることでやっぱ厚みがこう出てきますよね。このところあの鹿島としてもリー選手が今年が失敗しましたけれども、はい、ただ2人の連携という部分では意識はできていますよね。さあ今度は逆サイド鹿島のチャンスなんで、フェリピ・ガブリエルシュートなんてゴール前横切りました。早い今クロスボールですね。面白かったですけどね。いい形がありました鹿島。最後は今コオロキ飛び込んでいきます。チャンスチェンジ素晴らしかったですね、はい。そしてフェリペ・ガブリエルがゴールキーパーの前を通すような速いボール、うん、シュートでも良かったと思いますけれども、はい、やはりコオロキ選手の走ってくる、はい、もう見えたんでしょうね。ちょ判断変えましたね。中島ボールを囲い込んで鹿島が取る。小笠原、森脇のスライディング、まもなくロスタイム、今目安の1分台に入りました。ここで前半終了です。サンフレッチェ広島対鹿島アントラーズのゲーム、広島が先制しましたが鹿島が前半18分に追いついて1対1でハーフタイムに入ります。広島は森崎コーチの先制点、そして鹿島は興梠のヘディングシュートで追いつきました。